これはどうしようもないことっすよ。アンダーワールドの実体ライトキューブクラスターはオーシャンタートルから動かすことはできないんだ。そしてあの船は今は国の管理下にある。政府の決定以下では明日にも電力が落とされ、クラスターが丸ごと初期化されちまうことだってあり得る。原子炉の核燃料はどれくらい持つ？あれはもともと源泉用の加圧水が出すから、クラスターを維持するだけなら多分 4,5 年は。ならば原則的にはその期間は燃料を補給する必要はない。つまり外部からの干渉さえ防げばアンダーワールドは存続できる。そうだろう。でも防ぐと言ってもオーシャンタートルには武装の類は一切ないんすよ。俺は戦うと言った。戦うけど今は衛星回線も遮断されて、オーシャンタートルには通信すらできないし。回線はある。あるはずだ。どこに？ヒースクリフ。いや、茅場明彦。あの男の力が必要だ。比嘉さん、協力してくれるな。茅場先輩。生きてるのか。茅場明彦のコピーと、そして霧ヶ谷和人のコピー。この二つ。いや、この二人が出会ったら何が起きるんだ。もしかしたら僕は何かとんでもないものの蓋を開けてしまったのでは。見たい。その先を知りたい。わかったっす。いくつか昔の当てがあるっすから、暗号化したメッセージを流してみるっすよ。